ごきげんよう皆様、 MC ブイコでございます。皆様ステイホームの期間いかがお過ごしでしょうか。本日は会社から撮影することができないため別の場所からの映像をお送りしたいと思います。またこの疫病が明けた暁には皆様に会社からの元気な姿をお届けできればと思います。ごきげんよう皆様。というわけで改めまして、MC ブイコ本日は出張ロケでございます。皆様ここがどこだかお分かりでしょうか。ここはホーチミン一区のオペラハウスの前でございます。まあなんて立派な建物なんでしょうか。フランスの統治下の名残を思わせる美しい彫刻、この美しい彫刻の前で美しい MC ブイコがお届けする MCV の情報。ただいまね、冒頭でも申し上げた通り会社で撮影するのがちょっと難しくなっておりまして、会社の出社人数が限られているため MC ブイコは拒否されてしまいました。というわけで今日は何のお話をいたしましょうか。そうですね、まあ、このロマンティックなまるで映画に出てくるような建物をバックにしていますので映画のお話を少ししたいと思います。ベトナムではやはりいろんな映画館がたくさんあって、まあ、今はちょっとねこの疫病流行下でクローズしてしまっておりますが、ベトナムでは日本よりもさらに安い価格で映画が見れるため、まあ、映画館が一律の金額ではないんですね。なので映画の設備がすごく立派であれば立派であるほどやっぱりちょっとお高かったり、その代わりすごく快適な椅子だったりですね、音響施設だったりというのを売りにしていたり、またはとにかく安くたくさん皆様に映画を届けたいという映画館はだいたい400円ぐらいから最安値だとあります。そしてそんな映画、実は私たちの MCV でも撮ることがあるんです。まあそんなに多くはないんですけれど、 MCV ではね2本ほど過去映画を撮っております。ベトナムの映画というのは見たことがある人がいるかわからないのですけれど、結構ストーリーがすごく分かりやすいのでですね、どんな方でも見やすい。私もベトナムの映画館でベトナム語の映画見に行ったことがあるんですが、一応英語の字幕も出てくるので、まあ、なんとなくストーリーは理解できて、そしてその俳優さんたちの、ね、表情とかもなかなかコミカルな感じのパターンが多いので分かりやすかったりします。まあもちろんコメディじゃないね映画なんかもありますが、ただしですね、まあ、ホラー映画なんかもすごくベトナムでは人気がありまして、日本よりもホラー映画の上映数は多いんじゃないかと思われるぐらいたくさんいろんな種類のホラー映画が出ているんですが、あまりにもグロすぎるとセンサーシップに引っかかってしまって政府から NG が出てしまってですね、放映できないなんていうパターンもあるようです。なのでまあそのグロい殺戮のシーンとかっていうのはうまいこと OK が出たものだけとなっております。私たちのこの MCV で撮影している万文編法というですね、パンチでデート、日本のパンチでデートのフォーマットでやっている番組、こちらとっても人気なんですけれど、その MC でもおなじみのボンバンさんというのは大手の映画にも引っ張りだこなんですね。なので MCV の間で MC をしてくれながら俳優としても活躍されております。ホーチミンはね結構こういう古い街並みとかっていうのも残っているところが多いので、街中が映画の撮影スタジオみたいな感じで使われることもとっても多いです。まあ、以前ねその MCV のコンプレックス内でもあっちこちでいろんな撮影が行われているっていう話をしたんですけれど、ホーチミンはこのもう街中で映画の撮影が行われます。有名なあのホーチミンの中心地にある黄色い郵便局の脇にあるブックストリートなんかでも撮影が行われたりしております。あとはですねジェムセンターとかホーチミン市内のあちこちで撮影しているので、撮影現場にうっかり出くわすこともできるかもしれません。ちょいちょいちょっと本性の喋り方が混ざっちゃったんですけどお許しください。街中で撮影するとちょっと V コモードがどうしても薄れてしまうっていうね。というわけでベトナムの映画のいいところは、まあ、展開が分かりやすい、そしてあまり難しくなくてオチがはっきりしているという、で恋愛もねあまりドロドロしたものは少なく、まあ、サクッと見れるものだと例えば M ガイムーアというですね結構有名な曲、私もベトナムに住んですぐ覚えた曲なんですけど、みたいなそんな歌があるんですけど、まあ、そちら音楽だけだと YouTube でも見ることができるんですが、そちらももともと映画の曲で、まあ、不倫をテーマにした曲だそうなんですが、そこまですごいドロドロした感じではなく、なんか甘酸っぱく爽やかみたいな感じのものが多いようなイメージです。
というわけで、ベトナムで映画まだ見たことがないという方、ぜひ一度はベトナム語の映画も体験してみてほしいと思います。もしね、ちょっと言葉に不安があるななんていう方もですね、割と分かりやすくできているので、あとは情景とかね、こんな景色もあるんだっていうのも楽しむことができると思います。また映画館がとにかく日本に比べてだいぶ安い、先ほども言いましたがだいぶ安いので、ぜひ一度は映画館に足を運んでベトナムを体感してみてはいかがでしょうか。というわけで、本日は素敵なオペラハウスの前からお送りいたしました。それではまた皆様、お次の MCV 子の部屋でお待ちしております。ごきげんよう。